指で押すとひょこひょことまるで生きているように進んでいく超新鮮なエビフライを作ります。今回は東洋の両面折り紙の黄色と赤の折り紙で作ります。まず赤い面を上にして三角に折ります。折り筋をつけ広げます。90度回しまた三角に折ります。折り筋をつけ広げます。手前の角を中心に折ります。しっかりと折り筋をつけさらに中心に折ります。さらにさらに中心に折ります。しっかりと折り筋をつけてください。折りやすいように全体の向きを変えます。こちらの角も中央に折ります。さらに中央に折ります。しっかりと折り筋をつけます。さらにさらに中央に折ります。このような細長い形を作ります。真ん中の部分開いてこの中央にある三角を前後に引っ張って全体を広げます。そして90度回しまた角を中央に折ります。同じように折っていきます。折った部分を中央に折ります。さらにさらに中央に折ります。しっかりと折り筋をつけます。折りやすいように向きを変えます。こちらの角も中央に折ります。さらに中央に折ります。さらにさらに中央に折ります。細長い形を作ります。中心を開いて赤い三角をつまんで
開きます。そして一旦裏返します。裏返して右の1、2つ目の折り筋で中に折ります。さらにこの角の先のところで中に折ります。全体をひっくり返します。この欠けてる側を右に持ってきます。手前の角1、手前の角から1、2つ目で中に折ります。さらにこの角のところで中に折ります。さらにさらにこの縁のところで中に折ります。このような赤い三角がここにできている形にします。奥の角も1、2つ目の折り筋で中に折ります。さらにこの角の先のところで折ります。この縁のところで折ります。ちょうどこの真ん中のところまで来ます。このように赤い三角ができました。左の角一つ中に折ります。さらにもう一つ折ります。この角小さく折ります。左の手前の角小さく折ります。左の奥の角も小さく折ります。全体をひっくり返します。このような形になっています。この赤い部分、M 字型に、M 字に折ります。そして、この赤い部分の隣のこの黄色い部分、三角にへこませます。このように。三角にへこませます。そしてこの横の面、ここから一つ左、ここでこのように斜めに山折りします。反対側もこの一つ隣、山折りします。ひっくり返すとこのようになってます。元に戻します。この斜めに折った端の部分、ここを谷折りです。へこましております。さらにその隣を山折り、盛り上げております。その隣を谷折り、へこませます。そしてその隣はまたまた山折りです。盛り上げております。このように凸凹に折ります。この山の部分、三角に潰します。このように上から押さえて
三角に潰して閉じます。その左側の山も角をへこませ混ぜます。折りやすいように向きを変え、こちらも2つの山をへこませます。このようにへこませました。元に戻します。この尻尾の部分、横のここをこのようにへこませます。へこませてこのように折ります。反対側もこのように斜めにへこませます。裏側はこのようになっています。こうすることでこの尻尾が開きます。さらにこの部分、このように三角形に広げます。このように三角形に広げます。そしてこの部分は外側にこのように持ってきます。このように形を整えます。これは外側ですね。これは外側に持っていってこのように形を整えます。そしてこの身の部分、このラインでこのように折ります。盛り上げて山折りします。手前もこのラインでこのように山折りします。この凸凹の部分緩めて形を整えれば、これでエビフライの完成です。この四角い部分を指で押すとひょこひょこと生きているように進んでいきます。ぜひ作ってみてください。